カモンマテリアル、マテリアルの坂部五郎です。カムイのゆらです。よろしくお願いします。この番組は様々な才能のマテリアルを集めて新しいことにチャレンジしていくムービーズカフェ、マテリアル谷町の可能性を追求するために配信している番組でございます。はい、ということでですね、ついに12月入りました。今日はね、もう12月2日でございます。はい、クリスマスシーズンに入ってきたんですけども、はい、12月2日はどんな日なんでしょうか。はい、今日はビフィズス菌の日です。はい、日付はフランスの小児科医のアンディ・ティシェ氏が、うん、パリの生物学会でビフィズス菌の発見を発表した1899年12月2日から来ております。はい、そして、善玉菌の代表と言われるビフィズス菌の入っている食品を食べることでお腹をいい調子に保ち、健康を維持してもらうことが目的として記念日が作られております。これね、ポイントがね、フランスの小児科医が見つけたってところなんですよ。要するに、ビフィズス菌を活性化させるのには母乳に含まれてる乳糖とオリゴ糖、この2つが実はビフィズス菌を旺盛活性化させるんだって、だから要するにやっぱ母乳とかそういうところとすごく関係があるんだって、でこの腸内環境を良くするという善玉菌っていう形になってるので、まあ要は小児科医が見つけたっていうのも実は自然な流れだって、まあ、今研究が進んでそういうふうにね言われてるんですけど、特に実はまあこれ まだ確定はしてないんですけど、ロタウイルスにも腸炎、ウイルス性腸炎のロタとかあるじゃないですか、ロタウイルスにも効果があるんじゃないかっていうふうに今言われてるので、皆さんこの冬はね、ビフィズス菌をしっかりとって、一緒に乳糖とオリゴ糖を一緒に乳糖とオリゴ糖を取っていただけば、はい、腸内の ね環境が良くなるとい いうことになりますんで、なんか最近あれやからね、機嫌も腸から来てるって言われてる、脳は腸に支配されてる、腸内環境が悪いと機嫌悪くなったり気分が悪くなったりとか、いろんなことに実は作用してるんじゃないかっていうことも言われてるぐらいなんで、ぜひ腸内環境を良くするためにもビフィズス菌をね、摂取しましょう。はい、そしてもう一つ、日本人宇宙飛行記念日です。1990年、平成2年の12月2日、TBS の秋山豊弘さん、豊弘記者が乗せたソビエト連邦のソユーズ TM11 号が打ち上げられ、日本人初の宇宙飛行に成功しました。秋山さんは1989年10月から翌1990年11月までモスクワ郊外の、星の町の、宇宙飛行士訓練センターで訓練を行い、打ち上げ、前日の12月1日に国家審査委員会から宇宙飛行士の認証を受けました。TBS が調布した1989年時点では毛利衛さんが、NASA スペースシャトルでの飛行が日本人初となるはずでしたが、1986年、昭和61年のスペースシャトルチャレンジャー号の爆破事故の影響で、毛利さんの、飛行が遅れたため、秋山さんが日本人初となりました。これがね、もう鮮明にどちらも覚えてますよね。だからチャレンジャー号のその爆発っていうのも、もうものすごい何回もテレビでね投影されましたし、そのニュース映像とか僕も見てましたしね。でかつ、その秋山さんがね、登場して、で宇宙からなんかちょっと喋ったりとか、なんかそういうのもね、テレビでまさに TBS で独占放送されてました、見てましたけど、でもねこれ本当はね全然意味が違うんですよね。あくまでも秋山さんはジャーナリスト記者なんで、だから宇宙 に人間が行ったらどんな感じなのかをレポートするっていう、そういう話なんですよね。だから本来は宇宙飛行ってやっぱりその宇宙ってどういうところなのかとか、その、なんか宇宙に行ったらどうなるとか、よくカエル一緒に持って連れてって連れて帰ってくるとかいうのをやったりとかしてるんですけど、カエルの卵を持って行ってそれが孵化するかどうかとかね、
重力のない世界でに影響を受けた卵がちゃんと孵化するのかとか、そういう実験もすごいやってるんですよ、うん、だから要は学術的なあの物理法則やらなんやらいろんなことを、生理学やらいろんなことを研究するために、あの NASA とかは、そうそうそう、あの宇宙の開発、まあ要は研究のためにどういうふうな利用ができるのかっていうのはね、研究するためにみんな学者さんが言ってるんですよ基本的に。だから毛利さんとかもすごい学者さんだったりとかするんですけど、秋山さん全然違うんで、うん、でちょうど当時一般人だって、ね、うん、でしかもソ連が崩壊寸前でお金なかったんですよね、うん、だからあの、お金積んだら宇宙に連れてってあげるよっていう話に TBS が乗っかったっていうところなので、うんうん、はい、全然意味は違うんですけど、まあでも日本人で初めてっていうことになりますから、うん、はい、歴史の1ページを飾られたということです。今は、農業されてます、うん、はい、山の中で農家さんをやってあるそうです。はい、はい、以上です。はい、はいはい、ということで、今日もですね、このプレゼンありかなしかはですね、久しぶりに私、まあ、ずっと喋ってんねんけどな俺ずっと喋ってんねんけど、今日はですねこれです。それじゃこれです。はい、どうぞ。はい、ね、はい、映画ともる上映会アットヤオプリズムホールということで、来年のですね1月20日、もう来年言うとももう来月ですけどね、はい、来月なんですけど、20日の土曜日にですね、ヤオの近鉄ヤオの駅前にあるあのプリズムホール、ヤオ文化会館というところがあるんですけど、このショーホール、地下です、上じゃなくて地下に降りるところなんですけど、そこでですね、そこを借りまして、映画ともるの上映会をやらせていただくことになっております。はい、で、そうですね、あのなんせあの300人の、客席数を誇る小ホールですんで、まあそこへですねたった42分の作品だけ見に来ていただくのもなんなので、僕の作品でもあります、短編映画の大きな気になりたい、30分の、大きな気になりたいも合わせてご覧になっていただけるように、させていただきました。で、まあ、このともるっていうのはもうこの、ね、番組でもね、うん、何回も、お話しさせていただいてますけれども、この小坂部さんがね、えらいことになってる映画なんですけど、うん、はい、で出演していただいてる作品なんですけどね、うん、あの全部を八尾で撮ったんですよ、ね、うん、そうなんです、八尾で撮ったんです。もう初日からずっと八尾に行ってるんですけど、うん、もう初日からいきなり雨でね全然回されへんやんみたいなところから始まったんですけども、その、八尾がもう満載の映画なので、うん、もう八尾の人にとにかく見ていただきたいっていうこと で、ね、そうなんですよ、うん、できるだけたくさんの方に見ていただきたいなということで、このプリズムホールを抑えたいっていう、僕がちょっとわがまま言いまして、うん、で、今回、来月の20日にプリズムホールで、上映させていただくという運びになりました、うん、はい、でまあ言ってもね、八尾はもう20万人以上、まあ、30万人近くね、うん、あの市民がいる町ですから、あのたった300人しか入れないんで、うん、あれなんですけど、全員入れないんですよ、みんなが入れるわけじゃないんで、うん、あの早くチケットを押さえてください、うん、はい、うん、っていう感じになっております。で、まあ、当日は、まあ、一応今のところ八尾市長に挨拶していただく、まあ、僕 の、 あの中学校の先輩なんですよ、八尾市立明川南中学の一個上の先輩なんですよね、うん、あの大松圭介市長がね、で、もういつでも駆けつけますって言ってもらってるんですけど、うん、まあ、なんせお忙しい方なんで公務がね、うん、ちょっと入ってくる可能性はあるんですけど、まあ、一応先輩にあの、挨拶していただく予定にもなってますし、うん、ね、なんと司会者はですね、はい、株式会社ミマのミマ幸之助社長がやっていただけるという。社長が、社長が、あの、まあ、ミマさん実は出てるんですよ、出演者ですよね、出演者なんですよ、うん、だからあの、まあ、僕、まあ、実は僕あの、八尾市内にある大阪府立山本高等学校の、出身なんですけど、ミマ社長も実は、山本校の出身なんですよ、2個上の先輩なんですよね、うん、で、あの、まあ、美馬社長が、
名門山本高校というのがあるので、ちょっと名門山本高校の先輩と後輩ということで、今回あの映画に出演もしていただいて、会社の社屋も貸していただいて、はい、撮影をさせていただいたご縁で、なんと、司会までやっていただくことなんですよね。はい、あのまあまあ、あの実際ね、あの八尾ではもう知らん人おらんぐらい有名な人なんです、うん、あのずっとね、八尾のアリオの上にある映画館でこの株式会社ミマの CM を流してはるんですけど、うん、黄色いあの、服を着てあのミマって言って出たはる人なので、うん、黄色いゴリラっていうことですごいもうあの八尾では有名で、歩いてたらあミマやーって指さされるぐらい有名人なんですよ、はい、ということで、今回、司会やっていただきますんで、まあ、どんな司会っぷりかもね、合わせて見て、見に来ていただければいいなと思ってるんですけども、はい、そんな感じなんですよ。だから、まあ、お二人ともね、撮影現場にはずっとあお二人ともというか、まあ、あの坂部さんは、まあ、ずっと来ていただいて、しかもあの雨でずっとね撮れなくて、撮らずに帰った時もあったっていうぐらい雨にやられた人だったんですけど、どうですか、あの時をなんか振り返ってないですか。なんか、まあ日がね少なかったんでね。そうですね、少なかった。最初3日で撮るっていう話だったから、うん、時期的に梅雨そうの時期でね、ちょうど、まあ、あんまり降ってなかったのがもう降る時期に入ってた。そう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 、4月29日からスタートやった、ね、うん、当たってしまったので当たっちゃったんですね、ね、はい、その29日がもうすんごい雨でしたからね、豪雨でしたね、豪雨でしたねはい、で、あの、まあ、結局あの商店街ね、うん、商店街の屋根のアーケードがあったから、はい、まあ、助かって、うん、でそれで撮ってたけど、あまりにも商店街の屋根にすごい強く雨が当たりすぎて、うん、ちょっと音やばいっていう話で一回中断したりとかね、うん、結構やってたんですけど、はい、コロッケ美味しかった。コロッケね。そうそう。そうそう、コロッケね、あれは救いやったよね。うん、あの撮影ちょっとみんなで食べたりとかしてましたけど、はい、うん、そうなんです。そしてこの作品は見終わったらコロッケが食べに行きたくなります。うん、はい、ぜひあの坂井ミートさんにね、うん、食べに行っていただければなと思うんですけど。出張で売ってても なんか。いやもうね、俺それも考えてんけど、それも考えてんけど、でもね、俺実はちょっと。あの来ていただいた方にちょっと抽選会やろうかな、うん、あのコロッケ券とかもらったら嬉しくないでも坂井ミートさんに行ってる、ね、そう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 、うん、そういうことです、うん、あの坂井ミートさんに買いに行くコロッケ券みたいなのをちょっとね、出そうかなと思ってますんで、うん、来ていただくとコロッケ食べれるかもしれませんという感じでございます。抽選会もあるかも、はい、はい、企画しておりますので、うん、ぜひ、お越しいただきたいなと思います、うん、まあ、流れ的に言いますと、まあ、最初に先に、短編映画の大きな気になりたいのをかけさせていただいて、うん、まあ、その後ちょっとあの、まあ、実は大きな気になりたいは彼女もなんとヒロインの母親役で出演しておりますので、うん、はい、すごいよね。だって、主演ヒロインで川上舞子さんの次に君の名前がクレジットされてるからね、はい、4番手ですよ、はい、これあの結構ね、あの業界的にはすごいことなんですよ。そうですね、うん、割とすごいことなんですけど、はい、はい、という感じの作品なので、ぜひまた彼女のね、はい、演技も見に来ていただきたいですし、はい、ほんの一瞬しか出てへんはずの小坂部さんが相当印象的に、うん、はい、あのね、残る役になってますんで、はい、まあ、その辺も合わせて見ていただければなと、うん、思ってはおります、はい、はい、まあ、そこでねトークショーなんかもちょっと軽くやろうと思ってますし、当然トモルの、あの上映その後にあるんですけど、うん、トモルの上映の後にまたトモルの、みんなで、舞台挨拶というか、そういうのもやりたいなと思っておりますので、うん、はい、ぜひ、お越しいただければと思います、はい、でこれがですね、1月の20日土曜日なんですけど、11時半会場で12時からスタートという形になります。で、まあ、大体3時か3時半ぐらいには終わるかなと思うんですけど、多分3時半までには終わると思うんですけども、はい、そんな感じになっておりますので、チケットがですね、なんとですね、このプリズムホールのチケットカウンターでも販売してます、はい、そして、今回ね、チャキチアンさん、うん、あの恩師、僕のふるさとの恩師
なんですけど、八尾の中でも恩寺っていう地域があるんですよ、うん、でその恩寺にあるチャギチアンさんっていうね古民家を、利用したあのギャラリーとかいろいろバーベキューができるとか、うん、ユースベースだったりとかするんですけど、うん、このチャギチアンさんでも販売してますし、チャギチアンの隣にあるゆくるカフェっていうカフェでも、うん、販売しております、うん、であとはもう一つなんですよ。これね、あのトモルの映画の中にかなりの長時間、出てくる喫茶店があるんですけど、うん、この喫茶店がカルダンっていう喫茶店なんですけど、うん、ここでもチケットを扱っていただくことになっております、うん、はいはい。なんとですね、うん、なんかあのハンバーガー屋さんのなんかあの なんていうのクリスマスイベントみたいなのがあって、うん、それにこのトモルのチケットが景品で出るらしいです、うん、それも含めてカルダンさんにちょっと問い合わせしていただければと思うんですけど、うん、はいはい、そういうのもありますから、うん、一応チケットはですね前売りで1200円、うん、当日で1600円という形なんですけども、うん、はい、ぜひこのいずれかで購入していただくか、うん、はい、また問い合わせしていただいて、うん、ぜひ当日お越しいただければなと思っております、うん、安い、安いでしょ、うん、ビビるぐらい安いでしょ、うん、で俺もビビってんねんいや本当にね300席埋まっても多分ね、うん、赤身はなるかならんかギリギリぐらいな感じなので、うん、すいませんお願いですからグッズ買ってください、うん、パンフレットもちろん持っていきますし、うん、これの、脚本とか、うん、であとね一応今まだちょっと作ってる最中なんであれなんですけど、T シャツも出したいなと思ってますので、うん、ぜひ、当日ご購入いただければ、はい、ちょっとでも僕らの、みんなの交通費になったりとかするのでぜひよろしくお願いします、はい、という感じですね、はいはい。まあ、とにかく、この上映会に関しては本当に八尾の人にね、その八尾の景色が映画で映るとこういう風に見えるんだよっていうのを見てほしいな、うん、まあ、最近ね八尾映画って増えてきてるんですよ。八尾で撮った映画っていうのが増えてきてるんですけど、うん、この映画はかなり真面目な映画で映り方が多分全然違うと思いますんで、ぜひ八尾の、八尾ってこんな風に見えるんだっていう驚きがちょっとあるんじゃないかなと思いますので、それを、プリズムホールで確認していただければなと思います。はい、ということで、今日の、このプレゼンありかなしかはですね、映画ともる上映会あと八尾プリズムホールのご案内でございました。よろしくお願いします。お願いします。はい、ということで次あゆみ、はい、お店の情報です、はい、はい、本日ですねさなぎの猫を上映しております。はい、これは11日まで上映しておりますのでぜひぜひお越しくださいませ。前回の時にね詳しく話しておりますので、はい、そちらの方を見ていただいてもいいかなと思いますので、はい、ぜひぜひご覧ください。はい、野村裕二監督のさなぎの猫、11日までやってましてまた私の時にね平日19時30分からで土曜日、日曜日は13時、16時、19時の3回に上映となっております、はい、はい、料金が1500円プラスワンオーダー制となっておりますのでぜひぜひ皆様まだ見てない方ですね、見てください。よろしくお願いいたします。はい、そしてその12月5日の日ですね、はい、火曜日に籠の中の不思議なジョバドの上映、追加上映になります。はい、こちらいろはさくらさんが、ね、出演されている作品となっておりますのでぜひぜひください。舞台挨拶とかサイン会とかもついておりますので、なんとお得な、はい、イベントになりますので、なんかまたねチェキとかね、あると思います。はい、はい、うん、いいでしょうね、オフショットとかね、写真も売ってたりとかしてます。はい、でもここにしか入らない、はい、オフショットの写真も販売してたみたいなので、はい、はい、それもまたあると思いますので、はい、ぜひぜひください。時間とかはね、ホームページサイトの方に載っておりますので、ぜひぜひそちらの方をご確認ください。そして12月13から17日がファーストリッションです。はい、こちら早瀬さんの、はい、総合監督の作品になります、はい、アクション映画になっています。こちらは料金1500円プラスワンオーダーとなっております。こちらまた後で公式はい、そして12月20日から25日ですね、はい、クリスマスの期間で西北市さんです。はい、竹本吉野監督ですね、はい、12月ですね、はい、料金が1500円プラスワンオーダー制です。こちらね、すべての回にアフタートークがついております。すべての回じゃないわ、ごめんなさい、
こちらね、はいはい、アフタートークがついてますので、はい、ぜひ、ね、クリスマスの日も、うん、はい、アフタートークついておりますので、うん、はい、お楽しみください、うん、はい、よろしくお願いいたします。はい、こちら時間の方は最近の方でお待ちください。よろしくお願いします。はい、では以上です。はい、はい、はい、では行きますよ。今日のミッション、じゃじゃん、ファーストミッションです。来ましたね、ついにね。はい、はい、綾瀬さんのファーストミッションです。うん、はい、あらすじいきますね、はい。古くより船橋を守ってきたヒーローの一族がいた。その、末裔は兄と妹の二人、両親は他界し、兄が妹を大切に育てていた。ある日、悪の組織コロナが船橋に出現し、バイオテロの計画で町の平和を犯す。しかし兄は深い傷を負い、任務に向かえなくなってしまう。諦めをかけたその時、一度も任務に出たことがない最愛の妹が立ち上がり、絶対困難なファーストミッションに挑む。あ、なるほど、はい、船橋の平和を守ることができるのかというお話となっております。ね、はい、要は妹さんが初めてミッションをやるということでファーストミッションですね、はい、しかも舞台は船橋っていう、ね、船橋、いやいやいや、敵はコロナ、ね、すごいですね、すごいですね、わかりやすい、うん、はい、これそのコロナがって、はい、スタートとかできなくなった、うんうんうん、でそれでなんか映画館を応援するために、はいはいはい、に作られた作品た。おお、そうなんですね。はい、どんどん上映してくださいって。うんうんうん。はい、もう未だにいろいろなところで、うん、イベントになってる。あ、そうなんですね。はい。綾瀬さんのアクションめちゃくちゃかっこいいですよ。ね、綾瀬さんってね、映画泥棒に出たはったんですよね。どの泥棒か分からへん。あのメインかな。あのガッて。メインかぶってるか分かんないか。バーンって飛んでね。うん。うん、こう。出るのが綾瀬さんなんですかね。それ聞いてみたい。どの人なんですか。実はこれで羽交い締めにしてみてるんですそっち、ね、アクション俳優さんね、ね、はい、このアクションの教室で、はいはい、あー、なるほど、うん、なんか見てみたいですね。2人見たんですよね。見ましたよ、ね、本格的で、まあ、本格的というかすごいですね。うーん、撮、うん、り方も面白いです。 なるほど、あれと思って、あれのみたいな、おと思って、ね、あ、うん、まあなんかちょっとオマージュが入ってる、はい、まあまあすごいアクションも、ね、すごい長回しで、うん、ほんま長回し、撮るという、うん、長回しなんだ、うん、すごいですよ。いや、公園の端から端までずっと長回し、うん、戦いながら戦ってるんですよ、この、うん、コロナ集団、コロナ集団、たった20人、なぜか20人ですね。うん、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 これが、うん、ちょっと意味があるのね。なぜなんだという、うん、20に意味があるのね。そうなんです、はい、これはね、あー、なるほどと、うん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 、コロナの英語名かな。おー、それもね、あ、うん、違うんだ。あ、違うんだ、そっちじゃない、そっちじゃない、 COVID-19 ではない、はい、19ですね。そうそうそう、うん、いや、1足したら2かなと思って。、はい、違うらしいです。でね、ベイビー・ワルキューレの、おー、はいはいはい、伊沢さん、伊沢さんも出演されてるんですよ、うん、伊沢さんですね、はい、アクションしてますよ。おー、さすがアクションしてます。いや、見たいな、見たいな、見に来てください、はい、皆さん、はい、皆さん来てください。いや、もうぜひ見たいと思います。アクション映画をちょっとね、勉強しないといけない。はい、はい、はい、ぜひ来てください。はい、で、もう一回、日にちは、はい、12月13日水曜日から17日日曜日の期間で、料金が1500円プラスワンオーダーセットになっておりますので、うん、ぜひぜひ皆様お越しください。はい、ということで今日のグッドでした。はい、ということで、エンディングなんですけれども、12月入っちゃいましたよ、ね、入っちゃいました、入りましたね、はい、もうなんかもう始まった瞬間からなんかね、すごい時間早いねみたいなことを言ってたんですけど、毎月言ってる、もう1ヶ月終わったんだとか、もう2ヶ月終わったんだとか、
あと10ヶ月やでとか、あと半年やでとか言うてたら、もうあと1ヶ月ないんでね、はい、そんな感じになってますけれども、はい、まあ、本当今年もですね、いろんなあの方に番組あの協力していただいたというかね、コメントも取らせていただいたり、はい、いろんな形でご協力いただいてるんですけれども、はい、なんとか今年1年持ちました。はい、来年もねまた頑張っていきたいなと思うんですけど、まあ、あとだから 3回か4回くらいかあるんですけど、また今年もあの大晦日じゃないけど晦日なんですよね。そうです ね、はい、なんかちょっと面白い企画また入れたいなと思うんですけどね、はい、一発目が6日になるしね、また、うん、そうそう、前回7日やったもんね、はい、まあその辺年末年始ですね、ちょっとなんかやるかもねって感じで見といていただければなと思うんですけど、はい、じゃあ皆さんこのね、令和5年のあとラスト1ヶ月ですね、もう来てますけど、ぜひですね、しっかり、なんだろう、やるべきことをしっかりね、なんか忘れないようにいろんなことをやっていこうかなという感じですね。あのマテリアルもものすごいいろんなスケジュールが入ってますし、年明けもまたねすごいいっぱい、まだもうすでに決まってる感じですね、どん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 またいろんなことで提供していきたいと思いますので、これからもよろしくお願いします。はい、ということで今日はこれで終わりたいと思います。ありがとうございました。ありがとうございました。